松戸駅ご通行中の皆様、お騒がせしております。こちらは日本改革党と申します。私は元豊島区議会議員で、区議会においては3回ほど外国人生活保護反対の演説をいたしました。私が外国人生活保護に反対する理由は3つあります。1つは法的に根拠がない、薄いということと、憲法に違反している疑いが強いという法的な問題であります。これは憲法全文にですね、国政は国民の権威が由来し、国民の代表が行使し、その福利は国民がこれを享受すると書いてありますけれども、これは要するに日本人による日本人のための政治と、こういう意味であります。外国人生活保護はそれに全く外れております。70年前にこの外国人生活保護が始まった頃は、終戦によってですね、急に日本人じゃなくなってしまった半島出身の方、台湾出身の方、いくらなんでもかわいそうなのでということで、当面の措置ということで始まりました。ですがどうでしょう、豊島区においてはアメリカ人世帯も生活保護を受けていたのであります。70年前、アメリカは豊かな敵国であった。 GHQ があって、日本を保護していた国であった。それなのにですね、どうして世界で一番豊かと言われるアメリカ人の生活を豊島区が保護しなくてはいけないのか、おかしいと思いませんか。私は不勉強で外国人の生活を制度として保護している国など日本以外知りません。他の国ではせいぜい教会がパンを配ったり炊き出しをやったり、フードスタンプを配るぐらいだと思っております。日本に行って生活に困ったら日本人の金で養ってもらえる、こんなことが世界中に知れ渡ったら、働くのが嫌な外国人が日本に押し寄せてきてしまいます。理由の第2にですね、外国人は帰るべき祖国があるということであります。我々は日本人は普通は日本で生まれて日本で生きて日本で死ぬのが普通であります。外国で死にたいと思っている日本人はごくごく少数派だと思われます。それに比べて日本に住んでいる外国人の方は、帰るべき祖国がちゃんとあります。日本に居続ける理由が日本人の我々よりもずっとずっと少ないのであります。その外国人と日本人の扱いは区別して叱るべきであります。ということで、私は豊島区議会3年間勤めた中で3回外国人生活保護廃止すべきと演説いたしました。日本改革党も外国人生活保護は廃止すべきと考えております。これに賛同してくれた支部長が
集まってきてくれて、日本改革党が今あるのであります。世界中で日本しかやっていない外国人生活保護、当面の間の措置っつって始まって一体何十年やってるんでしょうか。71年も続いている当面の措置なんかおかしくないでしょうか。日本改革とはこの外国人生活保護なんかを廃止すべきと考えております。